召し上がってますか。どうもご飯大好きコメディアン福井県すいます芸人のねし召し上がれこにわでございます。よろしくお願いします。今日僕がいる場所はですねこちらなんですよ。どうですか、金井学園さん。そうなんです、こちら金井学園さんの福井工業大学附属福井高等学校中学校の今日なんと学園祭に来ております。なんかこの後ですね、あの他にも芸人さんたちが出演されたりとか、まあ、生徒さんたちに今日は突撃インタビューというわけでございまして、早速ですね行ってまいりましょう。さあ、こちらですね今金井講堂のねこちら、舞台裏に来てるんですけども、先ほどプレゼン大会が、終了しまして、今こちらの方には高校3年生と中学3年生、福井中学校、福井高等学校、そして中継からまた教室で見ている他の全校生徒もおられまして、この後ですね、あちらにおられます教授、お疲れ様です。あ、どうもでございます。黒ラブ教授でございます。お疲れ様です。ライブ50分間これからネタですよ。50分ネタですか。先ほどプレゼンのちょっと様子を見てたんですけど、とてもネタがやれそうな雰囲気で やばかったですよね。ちょっとさ最初も静かに入ってから、はい、ちょっとネタをやって、はい、ドカーンって。おー、今妄想ではそうなってます。妄想で妄想では。ちなみに50分どういったことを喋ったりするんですか。 SDGs の細かいことと SDGs とか、そのもうちょっと具体的に SDGs どうやってやるのとか、はい、そういうのをちょっとねお話できたらなと思います。あ、身近じゃんみたいな。あ、なるほどなるほど、はい、ということとか、まあ、金融とかちょっと難しいところも入るんですけど、はい、そういうのも関連したものをやろうかなと思ってます。ちょっとたくさんの生徒さんの心をちょっとわしづかみにしてきてください。そうですね、妄想ではこうガチッとやりたいと思います。もしかしたらスカッとなってるかもしれないんで、はい、その時あいつ滑ってんなと思っておいてください。いやいやいや、もうそれはもう先輩ですから教授。もう、ね、楽しみにしてますんで頑張ります。頑張ってください。はい、頑張ります。教授でした。うわー、緊張する。校長先生です。あ、教頭です。あ、教頭先生どうも。こんにちは。あ、なんか周りが静かになりましたね。はい、今日この後、まあ、芸人さんがちょっとステージ立たれるんですけど、はい、こちら皆さんすごいですね、大人数の中で。そうですね、はい、高校ですと1学年500人以上いますし、はい、中学校も上80人いますんで、はい、多分出てきた瞬間にもうドーッとなんだっていう反応すると思います。盛り上がってきましたね。明るいですね。一緒に楽しみに見させていただきます。あ、ぜひよろしくお願いします。ありがとうございます。あ、でも結構明るいです。本人よりいい感じに。いや、ここで受けるやん。ここで受けてますやん。テンションがだいぶ上がってきました。簡単に言うと、大学の授業を面白おかしくして一般の人向けに対応できるようなネタをやってたりします。そんなことをやったりしたらですね、なんとサイエンスアゴラショーっていうですね、なんか M1 の科学版みたいなので優勝することができました。お疲れ様でした。お疲れ様でした。いや、どうでしたか。50分すごいっすね。いや、でもみんな温かかったですね。ねえ、本当によかった。妄想通りでしたか。ですね、ちょっとつかみ損ねたかもしれない。いや、でも50分、まあ、でもなんか伝えたいことはね、はい、
伝えた気がします。真面目な内容ですか、ね、はいはい、あの教頭先生と一緒に見させてもらったんですけど、はい、本当ですか。教頭先生がおっしゃってました、この締めるとこはしっかり締めて、はい、そして笑いも取るんで、このあここ聞こうってなった後にこう緩和が生まれるんで、すごい楽しく聞かせてもらいましたと。ありがたい。ちょっと今度お聖母を送らせていただきたいと思いますいや本当に SDGs、はい、いや僕から言いましたらすごく堂々と頑張ってされてましたです。 ありがとうございます、はい、素晴らしかったです本当に。ありがとうございます。やった、いやお疲れ様でした本当に。お疲れ様です。教授でした。ありがとうございました。ありがとうございます。ニュートンの SDGs。 さあ続いてはですね、このプレゼン大会であの SDGs について生徒さんたちが、これからプレゼンをするわけで、そして先ほど出ていただきましたあの黒ラブ教授が、それを公表するというね、まあ、どんなことをちょっと言うのかみたいな、まあ、僕もねもしかしたらどのようなコメントをねこう言ったりするかちょっとわからないんですけど、まあ、それをちょっとまた見させてもらいましょう。ちょっと今から行きましょうか。記録的な大雨の影響で7月2日に関東では特別な機会を用意することで実質的な機会ヒントを目的とした断定的な措置のことを言います。はい、それではですね、先ほど SDGs の、プレゼン大会、まあ、中学生、高校生の代表の方にやっていただいたんですが、ちょっとインタビューをちょっとお伺いしたいなと思って、高校生のお二人に来てもらってます。自己紹介よろしいでしょうか。福井高校3年 V5 の宮田かな子です。お願いします。同じく3年 V5 の福岡れいらです。よろしくお願いします。僕もちょっと今回ジェンダー平等についてプレゼンされてたと思うんですけど、お二人でちょっと決めはったんですか、今回これしようっていうのは。企業とかの女性のその割合の低さとかの考え方が利用されにくいみたいなところがちょっと気になってたりしたし、はい、今話題でか育休とかも結構そうですよ、ね、気になってたんで、ジェンダーですとか。アイスランドの制作とか僕初めて聞いたんですけど、はい、男性の育児休暇とかできるんですね。そうです。日本でもあります。日本でもあるんですか。やってるところはあります。やってるところはあるんですけど、はい、まだ広まりきれてない。広がってなくて、はいはい。あとやっぱ聞いてて、お二人ともすごい声が可愛くてなんかそれがちょっと癒されました僕は。いいよかったです。じゃあ今日のですね、このプレゼン大会、まあ、お二人やりましたけど、今後この、まあ、プレゼン大会をやってみてどのような感じで活かしていきたいですか。そうですね、もう卒業して次大学生になってすぐ社会人になっちゃうんで、はい、その社会人になる時に企業に自分の意見を言って、はい、その時に少しでもこう考えたことが活用、はい、うん、されるように、はい、ちょっと自分でも気になることとかを調べていきたいなって思いました。素晴らしい。もうどうぞ。そうですね、私大学理系で生物の方を学んでいくんですけど、今回の、はい、発表とは関係ないんですけど、やっぱ SDGs が関係してるってことで、はい、今回の発表したこととかも活かしつつ、うん、いろんな SDGs についていろいろ学んでいって貢献できたらいいなと思います。はい、ありがとうございます。いや本当に2人のですね、こうプレゼンで今日ね知らない方も興味持ってくれたと思いますんで、本当に素晴らしいプレゼンありがとうございました。ありがとうございました。さあというわけでございまして、はい、お疲れ様でした。お疲れ様でございました。いやよかった。いかがでした。いや高校生とか中学生のプレゼン、はいはい、めちゃくちゃうますぎ。めちゃくちゃうまいっすよね。もうなんか、まあ、黒ラブ教授のプレゼン能力全然低すぎて、はい、いやそんなことないですよ、みたいな。将来楽しみですね。そうなんですよ。こう福井をこう盛り上げるためのなんか電子立憲とかね、はい、いろいろあったじゃないですか。ジェンダー平等の話とかされてましたし、それが大人になってどんどん、ね、こう反映されたらね、はい、未来は明るいなって明るいっす。あれ思えちゃいます。逆に最後その、うん、まあ、教授公表というか、はいはいはい、あれって どういう感じでやってるんですか。一番難しそうな感じもしましたけど。いやだからもう最初は思いつかなかったんですけど、はい、公表終わりましたってなった時に気楽になったんでしょうね、はい、本当に公表が出ました。なるほどなるほど。いい感じのまとめが出たんですけど、いや僕見てたんですけど、はい、僕やったら多分何も言えないですよ。いや僕もほとんど言えてなかったですけど。本当ですか。いやいやいや、いやよかったの。最後にね、はい、こうまとめてね、はい、こう
最初の中学の方がね、はい、気候変動に行ってたじゃないですか。そうなんですよ、最後こうまとまりましたからね、はい、まとまりました。素晴らしい黒ラブ教授というのを思いました。素晴らしかったです本当に。次回でした。いえいえいえ、またよかったら福井にも来ていただいて、はい、よろしくお願いします。やってください、はい、ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。ゆとりは